社長、こんにちは。お久しぶりですね。私の名前はソンタナです。覚えていますか？社長とご家族はお元気ですか？私と家族はとても元気です。そしてソトンさんとソティラさんも相変わらず元気にしています。毎日一緒に頑張っています。私たちは今まで3月間半くらい朝倉学校で日本語を勉強しています。日本語はひらがな、カタカナ、そして漢字もあってとても難しいですね。でも頑張ります。毎日復習したり、助習したり、練習したりしています。今日はすみません。今日は朝倉学校の社長は私の家へ訪問しに来ました。私の家はKampung Jamu 県にあります。プノンペン首都から約160km くらいです。車でだいたい2時間くらいかかります。私の家の周りは木があります。社長、すみませんが、今から私の家族を紹介したいと思います。こちらは父です。名前はプオマカラです。年齢は58歳です。こちらは母です。名前はキムスレイモムです。年齢は55歳です。父の仕事は警察です。母は主婦です。社長、すみませんが、私の兄弟は忙しいですから参加できません。私はできれば日本で5年間くらい社長と先輩方と一緒に働きたいです。仕事の時はわからないことがたくさんあると思いますので何でも教えてください。私はできればずっと日本で働きたいです。働きながら日本語の勉強も続けたいです。私は早く日本へ行って早く社長と先輩方の仕事を手伝いたいです。社長と先輩方にお会いできる日を楽しみにしています。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。
社長こんにちは。私はサンタナです。私はストンです。私は藤原です。はい、日本へ行きたいです。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。